こんにちは、富田です。今日は G7 の時に Am6 を弾く、Am6 アルペジオでオルタード的サウンドを作るアイデアという話をしていきたいと思います。はい、では今日のテーマですね、Am6 のコードトーンアルペジオでオルタードサウンドを作るという話をしていきます。で、まあ結論なんですけど、弾きたいセブンスコードの半音上のマイナー6アルペジオを弾くと、でこれでオルタードな構成音になるっていう話ですね。でこの動画ではマイナー6アルペジオを弾いた時の構成音と、まあ、ギターで弾く時のおすすめポジションっていうのを紹介していきたいと思います。それでは解説に行きたいと思います。はい、では解説に行きたいと思います。まずマイナー6アルペジオとはっていうことで、マイナートラギャドにナチュラル6を加えたものですね。マイナートラギャドにナチュラル6を加えたもの、 Cm6 なら C、Em、G、A っていう4つの構成音になりますと。まあルートでマイナーサードで5度で6度と、この4つの音ですね。はい、でセブンスコードの時にマイナー6を使う理論っていうのはこんな感じですね。はい、セブンスコードの半音上のマイナー6を弾くという感じですね。もうこれをね、まず絶対覚えてください。今日はね、もう半音上のマイナー6を弾くと、これを覚えてくださいね。でじゃあ構成はどうなるのかっていうことなんですけど、はい、ここではちょっと G7 でね解説したいと思います。 G7 の時に半音上の Am のマイナー6のアルペジオを弾くと、半音上の Am のマイナー6のアルペジオを弾くんですね。はい、ではまず Am6 の構成音がどうなっているかっていうと、こんな感じですね。 Am、B、Em、F の4つですね。はい、この時点でね、もう、あ、G7 の時にいい感じになりそうって思った方は、なかなかレベルが高いですね。はい、この構成音を G をルートにして考えると、はい、Am はフラットナインスですね。で、B は3度、メジャーサードですね。Em はフラットサーティンス。で、F はフラットセブン、7度ですね。はい、構成音をまとめてみると、サード、セブンス、フラットナインス、フラットサーティンと。まあ、このような構成音になると。ガイドトーンプラスオルタードテンションが2つっていう、まあ、構成音ですね。ガイドトーンであるサードとセブンスが入っているので、まあ、G7 としての機能は完璧に果たしています。もう3と7が入っているんでね、もう G7 としては本当に完璧ですよね。でそれに加えてフラット9とフラット13っていう、まあ、どちらかというと、まあ、HP5 の特徴的なテンションですね。が入っていると。もちろんオルタード的でもあるんですけど、まあ綺麗な HP5 っていう見方もできますね。で、マイナー6のアルペジオ自体は少しね、まあつかみどころのないなんか響き、まあ、暗いのかかるのかよくわかんないみたいな感じですけど、まあ暗い感じがするかな。まあセブンスコードの上で使うとしっかりオルタード系のサウンドとして、まあ、機能するっていうことですね。で、フラット9とフラット13は HP5 から来るオルタードテンションとしてね、とても相性がいいんですけど、まあ、派手なアウト感はないんですけどね、安定感のあるテンションっていう感じです。特にこうアウトしたい時にフラット9とフラット13入れたるぞって言っても、そんなにアウト感出ないんでね、割とテンションの中では安定感のあるテンションっていう感じですね。あの不安定さっていう、あのハーモニーとしての不安定さっていう意味ではちょっとまた別ですけども、ではね、ちょっとギターで弾く際のポジションを見ていきましょう。ではギターで弾く時のおすすめポジションということで、僕がおすすめしたいのは4弦ルートのポジションです。4弦ルートですね。で実際2-5などでセブンスコードを弾く時ですね、6弦ルートとか5弦ルートのポジションを覚えてもね、結局あのうまく使えないっていう人もね多いんじゃないでしょうかね。はい、2拍とか1小節などの短い時間でフレージングするには、6弦や5弦ルートから始まるポジションだけを覚えているのは、まあ、僕個人としてはね実用的ではないなっていうふうに感じるんですね。要は6弦から弾き始めてもセブンス弾く時間っていうのはすごく短いので、なんか一番おいしいとこ弾けないっていうかね、3弦とか2弦とかまで到達するまでにその小節とかその拍が終わっちゃうっていうことね、ほんとよくあると思うんですね。なんで6弦から5弦からっていうポジションだけを覚えているのはちょっとナンセンスかなと、あんまり実用的ではないかなっていう感じですね。もちろんポジションを把握しておくことは大事なんですけど、使えるようになるっていうのが他の場所からとかね、6弦から5弦からだけじゃない場所から弾けるようにしておくっていうのが大事ってことですね。でそこで4弦ルートっていうのをお勧めしたいなと思います。で4弦ルートで弾くマイナー6のアルペジオフォームはっていうことなんですけど、はい、こんな感じですね。なんか覚えにくくないって思った方、はい、その通りだと思います。ちょっとね横に広がる感じで実は弾きにくいんですよね。なんで僕はねこのままは弾きません。ほとんど僕自身はねこんな感じで弾くことが多いですね。はい、
こんな感じです。もう純粋に1オクターブ分のコードトーンだけを使うって感じですね。まあ、ピンクの場所がルートだとして、ここ1で3で5で6、ね、この4つ、まあ、ここだけを見てるような感じです。で、その代わりに弾きたいセブンスコードのルートもミックスして弾くことが多いと。ここですね。これは、例えばこれ G7 としたら、これ A フラットのマイナー6のアルペジオなんですけど、ここは G7 の G の音ですね。ルート。セブンスコードのルート。で、ここも一緒に使うという感じですね。なんで A フラット目線で見たら A フラットマイナー6プラスメジャー7が入ってるみたいな感じですね。で、まあ、さらにフレーズの最初をマイナー6のアルペジオでスタートして、そこから G7 のオルタード的フレーズで解決をしていくと、まあ、そういうフレージングでね使うことが多いですね、マイナー6のアルペジオは。はい、こんな感じですね。さっきの1357っていうのがあったら、その後はこの G7 のオルタードって感じ、ここね、ここ A フラットマイナー6だとしたら、ここが G で、で A フラットフラット9です、でシャープ9で3度みたいなね、この完璧にオルタードっぽいこのフレージングでできるこの音たち、ここをミックスして使うって感じですね。なんでフレーズの最初を A フラットマイナーでパッとオルタード的に入って、まあ HB5 でもいいですけど、で入って、でそこから G7 のまあフレージングをしていくと、でつなげていくと、で解決をするっていう感じですね。こんな感じですね。ではね、このあたりちょっと楽器で解説をしたいと思います。はい、では楽器で解説していきます。まず普通にマイナー6のアルペジオを4弦ルートで弾くとどうなるかっていうところですね。今は G7 で解説するので、半音上の A フラットマイナー6ですね。こんな感じですね。ちょっとやっぱね、ストレッチがあってね、まあ弾けなくはないですけど、全然ちょっと使いにくいかなっていう印象がある感じですね。はい、なので僕自身はまずこの4つ、ここをメインで使います。でそれプラス G7 のこの G のルートですね、まあ、A フラットから見たらメジャー7の音ですね。G7 の形、G7 のオルタードの感じですね。はい、この辺の音を使って次のコードに着地していく感じを取ります。はい、なんで A フラットマイナー6のアルペジオからフレーズを入ってきて、G7 のフレージングで終わるという感じですね。まあこの音ももちろん。A フラットから見たら3度だったりとかするんですけど、これナイスですねとかするんですけど、まあ考え方としては A フラットマイナー6のコードを純粋に弾いた後は G7 のオルタードっていう音遣いをする感じですね。でこの形を覚えてもらうといいかな。でまずこの形ですね。で、はい、で 2-5 で使う場合なんですけど、例えば Dm7 と G7 で C ですね。で、Dm7 ってルートここにあって、まあ、コードトーンがこんな感じですよね。で、今弾いてる Am6 っていうのは、ルートの関係がここですね。まあ、トライトーンなんですけど、こっから、っていう感じでいきます。なんで、非常にね、形も近くて場所も近いっていうね。わかりますかね。これを結構ね、僕はオルタードっぽく弾きたいときは、よく使いますね。5弦ルートでマイナー7を弾いたときに、そのままこんな感じで A フラットマイナー6のアルペジオを、ちょっと実際2-5のね、バッキングの上で弾いてみたいと思います。
はい、ではまとめです。今回はマイナー6のコードトーンアルペジオでオルタードサウンドを作るっていう話でした。オルタードっていうよりも、まあ、HP5 色の方がね強いかもしれませんがね、はい、理論としては弾きたいセブンスコードの半音上のマイナー6を弾くっていうことでしたね。これをしっかり覚えてくださいね。で、構成音はサードセブンスフラットナインスフラットサーティンスとなると、これはセブンスコードのルートから見た場合のマイナー6の構成がこういう構成音になるということですね。これは本当に綺麗な HP5 のサウンドですね。もちろんオルタードでもあるんですけど、完璧に HP5 ですね、はい。で、ギターで弾く時のポジションは4弦ルートがおすすめですよということで、まあ、短い2-5 などにも対応できる、まあ、サイズ感。まあ本当1オクターブ分でね、しっかりそのコードとの表現できますね。で、アルペジオの後にオルタード系の音で解決に持っていくと。という流れでフレージングするのが、まあ、おすすめかなと。まあ僕はこういう風に使うことが多いですっていう感じですね。はい、ということで今回はマイナー6のアルペジオを使ってオルタード的なサウンドを作る方法を紹介しましたと。少しでも参考になれば嬉しいです。では今回はね以上となります。ありがとうございました。